なんでいわきに行くのかというと、今年の3月11日に東日本大震災の特集の中でいわき FC を知ったんやけど、2012年に創設されてから毎年1校へのリーグに昇格してる。ほんで今年 J3 リーグに参入っていう形やねんけど、なんかこう被災した地域を元気にしようって口では何とでも言えるけど、実際にサッカーで結果残してる。ほんでしかも今となっては地域の人たちがいわき FC を盛り上げようとしてる、その関係性にすごく惹かれてしまって今季密かに応援してるってわけで、今回いわきに行ってきました。いわき駅到着です。マジでやった、これは。マジか。今どこもフィルムってないのかな。なんかこれはプロの方向けらしいので断念して映るんですにします。仕方ない。なんかお腹痛すぎて、あと今日なんか肌荒れが良くってさ、ここ1週間くらいずっと肌ヒリヒリしてて、いや日焼けとかじゃなくって、もう全体的にヒヤヒヤじゃない、ヒリヒリするんやったら日焼けやろうと思うんやけど、なんか部分部分で赤く腫れてすごいヒリヒリしてさ、汗とかかくとすごい痛いんよ。ほんでニキビもできちゃって、食生活荒れてるんかな。やばい、田舎すぎて舐めてた。こんな予定じゃなかったのに。マジでもっとちゃんと下調べしとくべきやった。なんか建物がないだけでこんなちゃうねんなってすごい落ち着く。もうニキビほんまにやばいよな、隠せへんかった。ヒコニャの T シャツ着てる人いるんだけど、目の前ヒコニャ、私もヒコニャ、ヒコニャ。雪、海も好きやから海も行きたいなとかって思っててんけど、私の下調べが足りんかったので、またね、次来た時に保留やね。よいしょ。そう、行きたかったのね。今あれ書いてる小名浜っていうところに行きたかったんだよね、本当は。やばい、これ地元と同じパターンや。1時間に何分とかのやつや。
。すごい、こんな無料でもらえるんだ。ちなみに、抽選券なんですけれども、オフィシャルグッズブースでお受け取りになった方、なんか全部が新鮮、本当に。なんか大阪ダービーとは全然違って、ちっちゃい子とかおじいちゃんおばあちゃんとかでもすごい来やすそう。何くっついてるんだよ。はい、いわき FC のスターティングメンバーこちらです。多分私の YouTube 見てくださってる方は J1 のサポーターさんが大半占めてると思うんで、11人だけなんですけど、簡単にプロフィールまとめたのでよかったら見てほしいなと思います。私も今回改めて調べて、天皇杯でジャイキリのイメージが強い本田 FC からとか、それこそ日頃見てる J1 のユース出身の選手がいたりとか、あとサッカーファンやったら誰もが知ってる高校とか大学卒業の選手もたくさんいて、しかも年齢がマジで若い。注目選手は全員です。はい、ちなみに隣のいわきサポーターの方に今日の一押し選手誰ですかって聞いたら、左サイドバックの8番日高選手でした。ぜひ皆さん一人一人チェックしてもらえたらなと思います。ダゾーンでも見れるのでぜひ見てください。隣の方に赤のカップ貸してもらいました。ありがたい、本当に優しい人ばっかり。ハーマーとドリーがめっちゃ可愛いの。試合はまだ続いてますが、私は仙台に向かわなきゃいけないので15分ほど早く切り上げさせてもらいました。急ぎ。やばいやばい。11分って朝調べてたのに、もう16分に変わってるけど、急げ急げ、仙台で妹との集合時間に遅れてしまう。やばい、苦手な砂とか土とかあって、やばい、落ち着け、ゆうき落ち着け、もう足はビザビザなんだ、どうだっていいんだ。
てもらったら分かる通り、やっぱ時間少ないんだよね。あと10分くらい出発、10分後くらいに出発です。今ガンバと広島見てるんですけど、ガンバ先週したと思ったら広島が取り返しました。父上は現地のゴルダで応援するみたいです。じゃあ私もちょっと画像見てきます。あと何時間、9時までやからあと1時間半か。試合見てたら終わるな。よし、電波が悪すぎてザゾン全然見れへん。サイト見つきの特典も見れへんかった。なんかブチブチなっちゃうんで、音楽聴きながら寝ます。買ってるのは誰ですか？7つのよ。あれ1個したか。